こんにちは、内藤志香です。あなたはご自分のお口の匂い、口臭に不安がありませんか？もし口臭が気になるようでしたら、当院の動画をご覧になってはいかがでしょうか。口臭の話はちょっと長いお話になりますので、何回かのシリーズに分けて解説をいたします。今回は口臭の第1回目、口臭の正体について科学的にお話をしていきたいと思います。これからご説明する内容は、口臭に関する歯科専門書数冊の基本的な共通部分をできるだけ専門用語を使わずに解説したものです。そのため学術的根拠は専門書からの抜粋ですが、用語やイラストについては一般患者さんに覚えていただきやすいような当院流の表現が含まれますのでご了承ください。口臭とはどこから来る匂いなのか。口臭は口からでしょうか、食道からでしょうか、鼻、喉からでしょうか、胃からでしょうか、肺からでしょうか、腸からでしょうか。どこから来る匂いが口臭になっているのでしょうか。結論から申し上げると、ほとんどが口そのものの匂いと分かっています。現在までの研究により、口臭の 90% 以上は口の中そのものの匂いであると考えられています。口の中以外では副鼻腔炎や扁桃腺炎など、鼻や喉、つまり耳鼻科系が第2位、第2位といっても数パーセントに過ぎず、1位の口はダントツの割合を占めるので、口臭予防といえば口の中だけの匂いをケアすればいいと考えておおむね間違いはなさそうです。3位以下として糖尿病とか、このような全身疾患によって口臭が出ることがありますが、割合的に非常に少ないので、この動画では主に口、そして少し耳鼻科の話をしていきたいと思います。またよく質問を受けるので後で詳しく説明しますが、胃からの匂いが上がってくるというのはほぼ誤解と思ってください。口臭の原因物質。口臭の原因物質はこちらに示すように多くの種類があり、現在分かっているだけで100種類以上の成分があります。その中でも強烈な悪臭を放つ物質が3つあります。腐った卵の匂いの硫化水素、血生臭い腐った魚の匂いのメチルメルカプタン、生ゴミの匂いのチメチルサルファイドです。これらをまとめて揮発性硫黄化合物と言います。つまり口が臭いということは、ざっくり言うと硫黄のような匂いとか腐敗臭がするということです。揮発性硫黄化合物というのはちょっと長くて一般の方には馴染みがないので、当院では悪臭物質と説明しています。ですから、これから先は悪臭物質として表現して説明していくことにします。おおむね悪臭物質の濃度が低い方は口臭が少ないと言えるし、濃度が高い方は口臭がきつくなっていきます。口臭予防の肝は、どれだけ悪臭物質を少なくすることができるかにかかっていると言えると思います。悪臭物質はどうやって生まれるのか。悪臭物質を作るのはお口の中の細菌です。肉眼では見えませんが、あなたの口の中にはおびただしい数の細菌が暮らしています。この細菌はあなたがどんなに歯ブラシをしても取り去ってゼロにするのは不可能です。私たちの口の中はこの細菌たちと共生関係にあるのです。細菌たちは私たち人間と同じく食べ物を食べ、その栄養分をもとに様々な活動を行っています。細菌の食べ物とは、新陳代謝で剥がれた粘膜上皮、血液成分、細菌の死骸などのタンパク質です。細菌がタンパク質を分解すると、その副産物として問題の悪臭物質が発生してしまうのです。つまり、口臭の大部分は、あなたの口の中にいる細菌のせいだったのです。口の中のどこに細菌はいるのか。
口の中には細菌が少ない方でも1000億匹、歯をあまり磨かない方では5000億匹いると言われています。この数は諸説がありますので、正確な数はこの際問題ではなく、世界人口とは比較にならないほどのおびただしい数の細菌があなたのお口の中にいると直感的に理解してください。歯や頬の粘膜や唾液などすべての場所に細菌はいるのですが、特に密度の高い場所としてあげると5箇所あります。1、虫歯の穴に存在している。2、歯周ポケットに存在している。歯肉炎、歯周病の方。3、歯の表面に歯垢、プラークとして存在している。4、唾液の流れが悪い口腔粘膜に存在している。5、ベロに存在している。つまり、この5箇所には細菌が高密度に存在していますので、ここが悪臭物質の主な発生場所と考えていいわけです。特に、歯垢とベロについては、後ほど詳しくお話しします。それと、入れ歯をしている方、入れ歯も歯垢はつきます。プラスチックなので、匂いも吸着します。入れ歯安定剤を使っている方は、なお匂います。お手入れを丁寧にしてください。たまに歯科医院で洗浄を受けるといいでしょう。番外編、胃から臭い匂いが上がってきて口臭となるのではないか。この頃、胃が悪いから口臭がする。胃については、多くの方が誤解しています。食道と胃の境界には、糞門という部分があります。食べたものが通過するとき以外は、糞門は括約筋という筋肉で閉じられています。たまに胃の中の空気が食道を通って口の方に抜けることがありますが、それをゲップと言います。ですから、ゲップをしない限り、胃の中の匂いが口の方に出ることはありません。ゲップの匂いは極めて一過性ですので、口臭に関与するということはないと考えていいということになります。それと関連してもう一つ、よくこんなこと思いませんか？お昼に餃子やニラを食べると口臭が強くなるため、午後のお客さんに失礼になってしまうから、なかなか食べられないと。これも食べ終わってからしっかり歯を磨いて、口の中に食べたものの残りカスがなければ、口臭を心配することはないですよ。歯にニラが挟まっていない限り、胃からニラの匂いはしません。がんのような重篤な病気により、胃から匂いがする場合もありますが、これは極めて稀なケースであり、おおむね健康な方であれば、関係ない話と思ってください。よく胃の中を爽やかにする薬が売られていますが、口臭改善には効果はないと考えていいかと思います。ミントの香りがするゲップが出るだけでしょう。では、ガムとかリステリンとかどうなの？と聞きたくなりますよね。これについては、唾液の話も詳しくしなくてはならないので、そのあたりの話と絡めて、次回以降の動画で説明していきたいと思います。番外編、ご家族の方、お父さんやご主人の口臭がきつい、歯医者へ行けと言っているのに、行ってくれない、どうしたらいいでしょうか。口臭は他人は指摘してくれません。指摘してくれるのはご家族だけです。ご家族に口臭を指摘されたら、ほぼ間違いなく口臭はあります。指摘しても口臭改善に取り組んでくれない場合、この動画を見ていただいたらいかがでしょうか。しかし、口臭は病気ではないので、喧嘩になるほど強く言わない方がよろしいと思います。番外編、無臭社会をどう考えるか。体臭や口臭など、年配の方はご存知だと思われますが、
一昔前まではさほど問題ではありませんでしたよね。最近ではスメルハラスメントなんて言葉があるくらい、他人から発する匂いに寛容ではなくなってきました。これがいいことか悪いことか分かりませんが、その傾向はこれから一層強まると思われます。そもそも口臭は虫歯と違い病気ではありません。治す必要があるかどうか難しいところです。しかし、あなたが話している最中に相手があなたの口臭を気にする素振りを見せたことで、自分の口臭が気になってしまい消極的になってしまったら、人生楽しめませんよね。多少のケアで口臭は他人を不快にさせないレベル程度には改善できます。方法は次回以降の動画で説明していきます。さて、次回の内容は口臭と唾液についてお話ししていきます。唾とかよだれとかの唾液です。皆さん日頃いい唾液が出ていますか？実は口臭と唾液は切っても切り離せない関係にあるのです。そんなところを次回は詳しく説明していきたいと思います。 Have a nice day. また次の動画でお会いしましょう。ご意見、ご感想、ご質問はコメント欄にお願いします。